武力行使しない、集団的自衛権の行使をしない、日本の若者が朝鮮戦争、ベトナム戦争に参戦することを自民党は9条を理由に断ったんです。9条があって戦争しなかった。非核三原則、海外に武器を売らない、軍事研究をしない、そんな国でした。それを叩き壊して、どんどん戦争への道、沖縄南西諸島における自衛隊配備とミサイル計画、どんどん戦争への準備、敵基地攻撃なんて能力保有なんてやっていたら、まさに日本全土が戦火にまみれることもあると思います。皆さん、今度の選挙は軍事大国、戦争のできる国にこの社会を作り変えるのか、まさに正念場です。崖っぷち、崖っぷち、崖っぷち。日本国憲法も社民党も福島みずほも崖っぷちです。